相当似ているカカロット、お前の相手はこの俺だ。あれは伝説のスーパーサイヤ人ウロン。悟空さんを目の敵に強硬なサイヤ人、こんなヤツに魔人ブロック、とんでもない金を持ったぞ。こっちに向かって来てみて、バカってバイじゃねえぞ。勝負はお預けだ。どうやら貴様は魔人ブーが組み出して集中できないようだからな。いた、そうだな、みんなでやればきっと魔人ブーに勝てさ。さすがの貴様も油断を疲れてはしょうがなくて、俺が出してしまった魔人ブーは俺が片付ける。貴様との決着はその後だ。まだ俺が生きていた。みんな殺しちゃおう。その不細工な魔人ブーが魔人ブーか。俺一人地獄にはいかん。貴様も道連れにしてやる。おい貴様、俺が魔人ブーの相手をする。そこのデカブスは貴様が片付けやがれ。カブスだ貴様、泣くには知らさんぞ。父さんの戦いをフロリーに邪魔させてはいけません。なんとしても邪魔させてはいけません。フロリーが勝ちましょう。これで正しい歴史の流れに戻る。ちょっと痛かったぞ。お前なんか嫌いだ。いけない、ブーが本来の歴史より強化されています。ここは父さんに加勢してください。おかげで最後は心置きなくカカロットと戦うことができたぞ。もういい、早くここから離れるんだ。急げ。トランクス、ブルマを、ママを大切にしろよ。え？お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。抱かせてくれ。なんだよパパ、やめてよ、恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。急いでな。頼んだぞピッコロ。貴様の片付け方が分かったぞ。やっとな。あいつは初めて自分以外の者のために戦おうとしているな。己の命を捨てて貴様を倒す。二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。
どうも。お前もお菓子になりたいのか？それじゃあ、お前はどこに死んだ？ちっしょう、楽勝だと思ったんだけどな。ちょっとやばいな。魔人、ボテンクスだけでは勝てんぞ。おい、何者か知らんが、お前にも力を貸してもらうぞ。ブルーの強さがさらに増しているわ。この人だったら危ないわよ。出られないです。このままじゃ蛍が使えない。
なんじゃと。今の話聞いたわよね。なんとか軍に引き寄せ地獄に向かってちょうだい。わかりました。すみません。しかしこのままでは、麻薬だけでは勝てんかもしれん。おお、生きていた。どうやら貴様を倒さない限り、この地獄からは出られない。相手にとって不足はない。大暴れしてやるぜ、化け物め。おい、そこの貴様、下手に手出しをして巻き添えを食らっても知らんぞ。早くくたばりやがったか。世話になったな。なんじゃ？どうした？どうでもいい。おい貴様、ここへ来たってことは戦う気なのか。神稼ぎだ、努力しやがれ。期待してるぜ。聞こえるか、世界の人間ども。今あるところで魔人ブーと戦っている戦士がいる。ここでお前たち
ちの力を借りたい。力を合わせてブーを倒すんだ。オラに元気可能な限り分けてくれ。頼む。おい、ブーを削りゃこれでも多分まだ足りねえぞ。分かってる。こいつもこいつも俺の言うことなんか信用しやがらないんだ。アイスキューギッドさっさと協力しやがれ。なんでみんな分かってくれねえんだよ。様の頼みも危険っていうのか。俺が魔人ブーを倒してやるから早く力を貸せんか。まあしょうがないじゃないか。こうでも言わんとやっしきようぜ。また来るよ。